だけど。あ、どうしたんですか？私、全然先生っぽいことしてないよね。あ、そんなことないですよ。先生にはいろいろ教わってますし。そうかな。最初に錬金術のこと教えてから何もしてないと思うんだけど。そんなことないですって。例えばほら、そのやっぱり何もないよね。ごめんね、ダメな先生で。でもね、今日からはちゃんとするよ。トトリちゃんに錬金術を教えてあげる。本当ですか？ちょっと嬉しいかも。ということで、なんとトトリちゃんが作れそうなレシピを用意してきました。じゃじゃーん。ありがとうございます。で、え、これってパイ？うん、錬金術でできるパイの作り方。これでトトリちゃんもいつでもパイが作れるようになるよ。教えてくれるのって錬金術じゃ。もっとこう錬金術っぽい何かは。嬉しいでしょ。嬉しいよね。はい、嬉しいです。だよねだよね。よかった、喜んでもらえて。錬金術の腕前が上がったらまた新しいレシピ教えてあげるから。ああ、そうそう、美味しくできたら私にも食べさせてね。嬉しくないわけじゃないけど、期待してたのと